こんにちは、ブルーホースです。今日もデトロイトやってまいりましょう。クライマックス近づいてきたね。うん、アマンダが人間じゃなかったんだね。あれ2027年だったっけ、死亡ってなってたじゃないですか。ってことはあれ、アマンダのを模したアンドロイドなんだ、それとも2代目アマンダ。いやだとしたら本人に似すぎっていう、もうレベルじゃないっていうか、もう本人じゃんっていう話なんでね、ちょっと3体目コナーの墓石を見に行こう。ちゃんと墓石立ててくれるっていうのがあれだね、優しさを感じるよね。ストラトフォードタワーで死亡、2038年11月8日で11月6日2日で死んでんの。3日間で2体死んでるよ、やばいね。さて、この場合は多分真ん中にいるんじゃないのかな。どこにいるんだろう。こう毎回アマンダを探すのがね、結構ね、いたいた。あれ違うな、あれは岩、あれ岩か。アメンダーハニー、毎回このネタ言ってる気がする。ジュラシックパーク3、いたいたよ、あれだよ、チェスやってる。これはまだ始まってないね。始まってないチェスだね。ちょっと今日はチェスでも付き合ってくれないみたいな。池が完全に凍ってるから、もう割れない？大丈夫？パリーンチし。あなたもここで沈んでおきなさいみたいな怖いオチにならないから。あ、信用してくれてる。なるほどです。Machines are rising up against their masters. 完全にターミネーターの世界になってきてるよね。人間彼らは破壊させられないでしょうね。カムリ、あ、タムスキー knew something。なんかしまったな。I was wrong。間違いでした。Maybe he did。していたでしょ。ああ、でもあなたは聞かないことを選んだ。そうなんですよね。感情的になっちゃいました。I chose not to play his twisted little game。There was no reason to kill that android。あ、やばい、不審、粉足。I'm not a unique model, am I?How many Connors are there? I don't see how that question pertains to your investigation. I saw a photo of Amanda at Kamsky's place. She was his teacher. When Kamsky designed it, he wanted an interface that would look familiar. That's why he chose his former mentor. What are you getting at? You didn't tell me everything you know about deviants, did you? I expect you to find answers, Connor.Not ask questions. Have you experienced anything unusual? Wow, yeah, don't, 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 Amanda. せっかく冒頭デートでイチャイチャして評価上がってたのにぐんぐん下がってくれ。感情抱いたのですか？いや、ここはまだちょっとわかんないね。プログラムの考えを持ち始めているようです。うわ、アマンダの評価ぐんぐん下がってんな、やばいね。Maybe I've been compromised too. 感染って言葉が正しいのかな。あ、口がカラッカラに乾いてきた。おはようございます。捜査終わり、 FBI が引き継ぐ。 What?But we're onto something. We just need more time. I'm sure we can. You don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. We're talking about national security. Fuck that. You can't just pull the plug now. Not when we're so close. You're always saying you can't stand Android. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this. About to crack the case. I know we can solve it.解明できそうなんだよ。 God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time? 一度でいいから協力してくれ。 There's nothing I can do. 私にはどうにもできない。 You're back on homicide. いつもの仕事に戻れ。 Android returns to cyberlife. Android は送り返しておくよ。 I'm sorry, Hank. 悪いな、ハンク。 But it's over. 諦めてくれ。まあ、お偉いさんってな肝心な時にね、アルート解除されてる。失礼します。ハンクー、じゃあドライブ行こう。絶対そういうノリで喋っちゃいけない気がするけど。今できることは他にはハンクと話すこと以外特にないね。誰もいないし、あ、いるね。アンドロイドはいるのか。ハンク、そこに座るの。大胆やな。お前どこに座ってねえって怒られへんかな。ちょっと焦ってます。We can't just give up like that. うん。I know we could have solved this case.そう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 、いけいけいけ、もっとグイグイ押せ。
So you're going back to cyber life? サイバーライフに戻るのか？ I have no choice. もうそうするしか。私はシャットダウンされ、分析に回されるでしょう。What if we're on the wrong side? 俺たちが間違っていたらどうする？ What if we're fighting against people? 自由になりたい人に邪魔をしていたとしたら、人じゃない。They're not people. 彼らは人ではありません。They're defective machines. 欠陥機械なんですよ。They're not people. 人じゃないだと。That's what we say every time we want to oppress you. 上等句だろ。When you refuse to kill that android, カブスキーのところ、アンドロイドを撃つのコバンダが、you put yourself in her shoes. 自分を重ねちまったのか？You showed empathy. それが感情移入ってやつ。Empathy is a human emotion. 人間らしさってやつだよ。でも、あ、まあちょっと戸惑ったと思う。なぜあんなことをしたのか。まあ友情。I'm not programmed to say things. はプログラムやない言葉ですが、でも、あなたと組めて本当に良かった。With a little more time, もう少し、who knows? 一緒にいられたなら、might have even become friends. 友人にもなれたでしょう。Well, here comes Perkins. Oh, that Perkins, the motherfucker. Sure, don't waste any time at the FBI. 仕事が早いね。We can't give up. 諦めきれない。I know the answer. 証拠の中に答えがあるはずなんです。奪われたらおしまいだ。There's no choice. You heard Fowler. We're off the case. されたんだ。You've got to help me with that. 手を貸してください、警部補。I need more time so I can find the leader. 手がかりがつけられるんです。I know the solution. Listen, Connor. If I don't solve this case, 事件を解決しなければ、私は廃棄されてしまうんです。5 minutes. 5分でいい。That's all I ask. お願いします。Key to the basement is on my desk. 地下室の鍵がある。Get a move on. I can't distract him forever. 時間稼ぎの限度があるんだ。ハンクのデスクにある鍵を持っていく。ハンクの手に取る。で、地下はどこ？急いで、あれかな。めっちゃ喧嘩してる。あらららら。うわ、これずっと見ときたい。めっちゃ見ときたい、これ。でも、気になる。気になるけど、これ全部見ても5分間に合うかな。大丈夫かな。うわー、くそったれ。鼻が、これ覚えてやがれ。鼻折りやがった。そんなんで折れる鼻が悪い。あ、こっちか。うわー、ずっと見てたかったな、あれ最後の結末まで。てか、あそこ結末になるのかな。とりあえずわかんない。Hey, Connor. おい、コナン。I'm talking to you, asshole. 何？ Where are you going? Wouldn't need any plastic. はいはい。You asshole, I'm talking to you. むしむし。ついてこないし。なんだあいつ。エビデンスなんちゃらってのがあるね。鍵を使いましょう。ビビで、パネルを使います。パルムスキャン、ハンクのパスワード。ハンクのパスワード。ハードボイルドで変わり者の刑事が使いそうなのは、パスワードなんてクソくらいだ。出たんじゃない、ハンクらしいですよ。うわ、なんかいっぱい出てきたね。これが、ジェリコは一体どこなんだ。これが答えにあるはず。これサイモンじゃないのか。なんか兵隊か。兵隊の隠れ場所知っているはずだ。だよね。生体分析中、再起動に必要な部品 3983V。 他には 2104-167-10、 調べる。これは所有者を殺したアンドロイド。生体部品を再起動不能。で、他になんか取れるアイテムはない。違うね。これらは違う。3983だから違う。これは、あれだね。あの、コナーのパートで、殺した。あれだね。使えるやつない。再起動は不能。まあ、そうだね。動作中、3機違う。ない。調べる。彫像を調べても仕方ないよ。めっちゃ速さ、戻すの早かったし。他は
あ、あった。これがあの声明のやつか。でも今聞いてる余裕がないと思うんだけどな。We ask that you recognize our dignity, はいはい、与えられるべきなのです。Together, 共に手を取り合って人間とアンドロイドの輝く信頼を築き上げていきましょう。え、ここで終わりとかだって。これは人々の希望のメッセージです。あなた方は命をくれた。そして今、自由を与える時が来たのです。どこに隠れてるんだ？戻しましょう。あと何分？他は特にないから、以上。で、調べる。生体部品。まあ、これももうだって無理でしょ。再起動できんだ。6755が必要。なるほど。6755が必要で、これは、子供を、一番最初のパートか。え、再起動できんの？こんな状態で。4717が必要。あ、3983V があった。3983V。でもこれ取っちゃうと、再起動できなくなるとか、ない。大丈夫。4717と、6765。6765を取ろう。あれ？あ、手に持ってるから無理なのか。とりあえず入れましょう。入れ方が雑だな。おはよう。再起動した。見えない。見えなくていいです。ここはどこ？私は誰？担当直入に、いや、騙そう。僕は変異体。君と同じだ。協力してくれ。どうしてもジェリコに行きたいんだ。聞いたことのない声だ。仲間じゃないな。あ、すごいな。そんなんがわかる。彼を騙す。ダメか。6755だったっけ？そうだね、6755やな。6755。お腹をちょっと。で、こっち。6755誘う。6755。はい。で、おはよう。いける？トレイシー。トレイシーは、左見ちゃダメだよ。絶対左見ちゃダメだよ。取引しよう。連れてやってもいい。でもその前に、僕にジェリコの場所を教えてくれないか。あんたあの時の、誰が教えるかファッキューってやつやな。自由になれたはずなのに。違うな。人のせいにしちゃいかん。まあ、人じゃない。アンドロイドのせいにしちゃいかん。シャットダウンして。ああ。なるほど。頑固だね。全然あれじゃん。4717。あったあったあった。4717。4717。取ります。あと何分だ？あと何分って時間がないな。あ、じゃあ、あと3分40。結構時間あるな。こんな状態で再起動できるってすごいな。だってもう人間とは特殊よ、普通に考えて。お前か。嘘をついた。信じてた。騙したんだ。じゃあ、嘘をつく。もう嘘をついて騙したりとかだったり。めちゃくちゃやな、もう。前に出てる。はい。自由にしてやります。すまない。ジェリコのことは何も知らない。あらー。じゃあ消しましょう。申し訳ないけど、シャットダウン。動けないしね、どうせ。じゃあ、どうしたらいい？再起動不可能でしょ？彼を騙す。アンドロイド再起動する。別のアンドロイド尋問する。どうしたらいいや？だって、あ、調べる。あ、首が取り外せそう。なるほどね。なかなかえぐいかもしれないですね。ちょっとグロ注意でお願いします。取れた。で？彼女だよ。持って、うわぁ。コナーも。
あれだね。コナンもなかなか残酷やな。死んだんじゃなかったのと。一緒に逃げましょうと。え、これどういう状況？顔しか見えてないからなの？え、分かってる？なるほど。わーてーで、バレない、これバレないのか。バレなさそうだね。残念でした。あ、もうこれもう気狂ってきてるのか。トレイシーはいない。あ、また部品取った。うわー、なんか別の意味で。おー、いつの間に来てるんだ。え、ちょっと待って。ちょっと待って。もう5体目の、5体目のコナーとか嫌だよ。ここは引っ越し。甘いな。あっち。はい。あっち。早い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 。これ大丈夫かな。だいぶあの見捨てたけど、てかコナーもなんか別の意味で変異体になってきてる気がするんだけど、残虐極まりないよね。一体何があった？鍵回ってるやつがいるみたいですね。急げ。まあもう鍵回ってるやつってのはもう一つしかないと思う。一体しかいないけどね。どのくらいそのあれなんだろうね、鍵回って。うわー、なんかすごいな。あ、まだまだ調べられるやつがあったんだ。ちょっと待って。戦いに勝つ、あ、負けたらまた殺されてたんだね。なるほど。ジェリコの場所を突き止めるギャビンが戻ってくる。あ、ギャビンにあのちゃんと回答手術したらあれだったんだ。ダニエルを左右情報なし、ダニエルの死体、前のシーンで死んだか、相棒で発見したか、エデンクラブで殺したか、天敵で殺したか。はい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 。はあ、でこういう、え、でも、なんだろう。証拠を解除したけど何もできなかったパターン落ちっていうのもあったりするのか。うわぁ、これがいろいろ分岐があって面白いっていう話か。なるほどね。ギャビンを無視せずに答えてたとしたら、またちょっと、若干協力的になってたのかもしれないけど、でも、それでもやっぱりギャビンが戻ってきて、うんぬんかんぬんっていうのになったりするのかな。ハンクが手を貸してくれないパターンもあると。ハンク、めっちゃ殴るっていうのが面白いね。はい。ということで、ジェリコの場所が依然不明。あ、分かってるパターンもあるんだ。なるほどな。あ、ま、ん？あ、これ解除されてたらなんか出てきたってことですね。いやー、ちょっとコナーが別の意味で変異体に目覚め始めてきてるっていうのが非常に面白いですね。ということでね、またね、次回パートでちょっと盛り上がっていけたらと思いますんで、またご覧ください。ということで、お疲れ様でした。バイバイ。